こんにちは、兄です。今日はですね、東京おもちゃショーの雑談なんですけども、ウルトラマン仮面ライダー以外のね、ちょっと気になったおもちゃを軽く紹介していきたいと思います。で、一番最初にバンダイさんのブースに行ったんですけども、入り口はね、ウルトラマン、仮面ライダー、ビルド、ルパンレンジャー、パトレンジャーがこうガーンとあるような感じで、そこから後ろにこうね、他のおもちゃを展開していくっていう、そういったブースの構成でしたね。で、中でも一番気になったのはやっぱりゲゲゲの鬼太郎のコーナーかな。あの、日曜日のね、朝は今すごいことになっていて、いろんな番組がひしめき合っていて、で、鬼太郎はね、アニメ開始とともにおもちゃ何か展開するかなと思ったら、そんなことはなくてね、あの、今10話ぐらいまで来てるかな。ね、何にも発売していなかったんですよね。で、ここに来ていろいろ発表があって、中でも一番気になったのは、やっぱりソフビーかな。鬼太郎、目玉の親父、猫娘、ビビビのネズミ男、そして、塗り壁、一旦もめの6種類が並んでいて、1個800円ぐらいな感じだったかな。で、砂掛けババアと粉木ジジイはね、なぜかラインナップされていなくて、まあもしかしたら第2弾に回されているのかもしれないですね。まあね、せっかくだから、鬼太郎ファミリー全員並べたいよね。あとはね、ゲゲゲハウスにスライムを入れて、なんかこう、微調ってやるね、おもちゃもあって、それすごい面白そうだったんだけど、ちょうどね、実演の人がね、お休みっていうか、なんかこう、いろいろ準備をね、またやる時間になっちゃっていて、ちょっと見れなくて残念でした。で、スライム関係のおもちゃはね、バンダイさんの底以外にもいろんなところにあって、中でもね、スライミーっていうブランドさんなのかな？スイスの、おもちゃメーカーさんみたいなんですけども、そこがね、すごい面白くて、もうスライムしかないんですよね。そのスライム専門店的な。で、こういろんな色のスライムがあって、硬さもね、なんかこういろいろで、手をこう突っ込むと、すごい柔らかいところもあれば、結構カチッとした感じなね、やつもあって。で、中でも一番面白かったのは、スライムの滝みたいなのがあって、それがね、もう本当に水みたいな感じで、スライムがビューっと落ちてるんだけども、触るとね、スライムなのよ。これがね、なかなか不思議な感覚で、で、まあ気持ちいいんだよね。やっぱりね、年取ってもスライム遊びって面白いもんだね。これは子供絶対面白いよと、思いました。で、まあ、バンダイブースの方に話を戻すと、そうね、あとはね、気になったのはやっぱり、セイントセイヤかな。セイントセイヤの、こう、フィギュアがずらっと並んでいたんだけど、すごい綺麗でね、僕が知っているっていうか、まあ、子供の時に触っていたおもちゃのね、その、セイントセイヤは、そこまでかっこよくなかったっていうか、人形自体も結構、ね、不格好な感じだったと思うんだけど、今のはすごいね、本当に。で、メッキ塗装のこの色がね、もういろんな、こう、色になっていて、まあ、これは好きな人にはたまらないなと。ただ僕はもうほとんど、もう覚えてないっていうか、今またいろいろ新しい話の展開になってるのかな。僕が知ってるのはね、ゴールドセイントが出てきて、で、ね、それを倒してみたいな話で、でね、沙織さんだよね、がまたどっかにさらわれて、ポセイドンだったっけな、なんか海の今度ね、本の話になっていったんだけど、なんかそれがね、中途半端な感じで終わっちゃったような、そんな記憶でこう途絶えているっていうか、で、ただそうね、その今の話とかは全然わかんないし、クロスとかそういうのはすごくまあ面白いと思うんだけども、なんかそこまではね、こう欲しいっていう感じにならないとか、まああれだけずらっと並んじゃうと今からこれ追えねえだろうっていうのもあるんだけど、まあ、でもね、とりあえずすごい綺麗で良かったです。この後はちょっとカタログ見ながら行きましょうか。まずはね、シルバニアファミリーなんですけども、このね、タウンシリーズが僕すごい好きなんですよ。そのいわゆるね、ログハウス的な建物とかじゃなくて、まあ、ヨーロッピアンな感じで言えばいいのかな。なんかそういった形な建物系で、でね、新しいやつもまた発売されるんですよね。これね、
実はフィギュアの背景にすごくいいっていうか、スケールがね、だいたい35分の1とか28分の1スケールの人形だと、こうね、ぴったりこの建物の中に住んでるような感じに作れるんですよね。これ本当に遊んでて楽しいです。あとはね、そうね、ブロックね、ブロックがあったんだけど、これキアックジャパンさんっていうところから発売されるビッグっていうシリーズなんですけど、これがね、秋に発売みたいですね。そんなに出来上がりは大きくないシリーズで、1個1200円って書いてあったかな。で、変形もね、するみたいで、この、まあ、例えばパトカーね、こういった武装の感じになったりとか、このロボットがすごい良かったね。こう胸の部分がパカッと開くと中にね、こう人が入れるギミックがあったりとか、このシリーズすごい面白そうです。ジオラマみたいなねやつも置いてあって、ほんとかっこよかったんですよね。であとね、詳細がわからないんだけども、中国のメーカーさんの出展している軍事系のね、ブロックトイがあって、それがすごいかっこよかった。すごいかっこよかったんだけども、ちょっとね、ブースの人、日本語喋れる人が全くいなくて、英語でのやり取りで、あんまりちょっとよく分かんなかったっていうか、一応日本での発売は今はないみたいで、中国でまあ発売しているみたいな、そんな感じで、一番大きい空母みたいなタイプが、US$150 ぐらいって言ってたから、16,000〜17,000ぐらいな感じだったのかな。まあレゴに似た感じっていうか、まあブロックはね、みんなレゴに似ちゃうんだけどね、まあそんな感じで、ただまあ日本企業がこうね、うまく拾い上げるかっていうと、なかなか難しい気はするんだよね。そのコールオブデューティーシリーズがメガブロックで発売されているんだけども、去年のおもちゃショーで、まあ、日本でもね発売するよみたいなことをやっていて、でもね、実際はほとんどこう世に出回らなかったっていうか、まあ Amazon で販売したりとかちょこちょこっとは見たんだけども、やっぱりあっという間に値崩れしていっちゃったし、なかなかね、ゲームはすごい有名だけども、そのおもちゃってなるとちょっと難しいところあるのかもしれないですね。次は社員さんのおもちゃなんですけども、加湿王ゴジラ。これがね、すごい良かったですね。こう、口から水蒸気が出てるんですけども、それをね、放射熱線に見立てるっていうね、アイディアで。で、きっとなんかライトが当たってるのかな？すごく雰囲気出ていて、まあ加湿器ね、置きたいんだけども、こういう面白いの置きたいなっていう人には、すごくいいと思いました。あとね、クレヨンしんちゃんと目玉の親父の加湿器もあったんだけども、ちょっと撮影禁止だったのでね、画像とか映像はないです。あと、ルンルンクリーニャー D っていうものがね、あって、で、それね、いただきました。こんな感じなもので。で、この猫さんが、このルンバみたいなやつに乗っていて、で、実際ちゃんとね、これお掃除してくれるっていうもので、お姉さんがね、いろいろこう説明してくれたので、その動画をね、ちょっとこの後流します。こちらもですね、猫ちゃんの後ろがクリーナー機能がありまして、で、こちらのゴミを吸い取ってくれて、ここの中に、こうやって置いて、はい、そうですね。普通にもうルンバとかと一緒って感じ。同じような、はい、はい、ようになります。で、あとこちらがですね、机の上にから落ちない機能になってまして、はい、ルンバと同じ機能ですが、なので、机の上の綺麗にお掃除をしてくれる。で、猫の手を借りたい、お掃除したいときに、ちょっとだけ手伝ってくれるっていう。はい、これが、頭をふにゃんと。はい、いかがだったでしょうか。意外と高機能ですよね。だからまあ机の上の消しゴムのカスとかね、片付けてもらうにはちょうどいいかもしれませんね。次はタカラトミーさんです。タカラトミーさんはね、ゾイドがすごかったですね。もう入り口のところからオブジェがこうガーンってあってね、で、おもちゃもね、すごいかっこよくて、あと動いてる姿見るとね、もうやられちゃいますね。ほんとね、可愛らしい感じで動いて、で、みんなね、動き方違うし、
だからこれはね、いっぱいね並べて動かしたら楽しいだろうなみたいな、そんな感じになってね、今すごい欲しくなっております。そしてその隣にねあったのがマジマジョピアーズのブースなんですけども、一切撮影禁止でしたね。まあネタバレになっちゃうっていうところもあるからかもしれないんですけども、どうだろう、もう大体ね冊子はつくと思うんですけども、追加戦士のね、まあおもちゃ関係ですね、あんまりね知りたくないなって人はちょっと飛ばしていただければと思うんですけども、いいでしょうか。まあ追加戦士が誰なのかっていうのはね、もう皆さんうすうすお気づきだと思いますが、しおりちゃんですね。今はジャマジャマ団の方に、まあ、いるんですけども、何かをきっかけにね魔法戦士の方に来るんでしょうね。で変身アイテムはですね、名前なんだったっけな、ちょっとメモどこ置いたか分かんなかった、ちょっとメモ取ってきます。はい、メモ取ってきました。名前はね魔女化パレットっていう名前で、お値段は9980円です。結構するよね。でなんでこんなするかっていうと、ミラクルチューンズの変身アイテムミラクルポットとね同じタイプなんですよ。液晶画面があって、でタッチパネルみたいなね、そういったシステムなので、まあどうしてもねこの値段になっちゃうかなっていう感じですね。遊び方もミラクルポットと同じような感じで、ミニゲームとかねそういったものがいっぱい入ってるみたいですね。で使い方はマジョカポルテと同じような感じで、パレットの上にジュエルをかざすことによっていろいろなことができるみたいな、そういった感じで、ただねしおりちゃんはねジュエルで変身じゃないんですよ。指輪で変身するんです。もう劇中でもね彼女指輪つけてますよね。だからね指輪の魔法使いということで、某仮面ライダーとねちょっと設定が被るんですよね。まあそれはあんま気にしちゃいけないところです。で、あとね、この魔女化パレットにジュエルをね、こう、かざしていくと、どんどん登録されて、多分図鑑モードとかもあると思うんですけども、こう、スライドをすることで魔法をかけるみたいな、そういった、なんか使い方もできるみたいで、あとね、魔女化ルミナにも対応しているみたいで、魔女化ルミナをそのパレットの上にこう、かざすと、その、登録されている魔法が、こう、使えるみたいな、そういった感じなシステムもあるみたいです。あとね、他にはスターアメジストしおりセット1600円っていうのがあって、これはねまあ、この魔女カルミナのここにくっつけるエンブレムね、しおりちゃん仕様のものと、あと他のこういったジュエルとかがねセットになっているものとか、あと新しい魔女カジュエルセットもあって、シャイニーとファニーだったかな、980円で、それぞれね、発売されるということです。多分これは、7月中に発売するんじゃないかな。去年もね、確か追加戦士のおもちゃ7月に発売だったと思います。あとね、劇中には登場しないらしいんですけども、魔女化マイクっていうのも発売するみたいで、で、お値段はね、3500円で、これはね、何かっていうと、今、ね、マジョマジョピアーズの女の子たちが、YouTube でね、こう、いろいろ、こう、配信していて、まあ、彼女たちが、その、動画の中で、マイクを持って、なんか、いろいろ喋るらしいんですけど、そのマイクみたいな感じで、だから、まあ、テレビとはちょっと関係のないところで。で、まあ、どんな機能があるかっていうと、多分普通にちょっと喋ったりとかっていうのに加えて、あと音楽も入っていて、マジマジョピアーズのオープニングとエンディングが入っているのに加えて、あとミラクルチューンズの曲も、ね、3曲、4曲、ちょっと忘れちゃったんだけど、何曲か入ってるということで、前作から、まあ、今回のマジマジョピアーズまで、こうね、ずっと見ていて、その音楽とかも好きだし、まあ、彼女たちのね、YouTube のチャンネルを見ていて、こう持っているマイク気になるっていう人は、まあ、その魔女化マイクもね買えばいいかなみたいな感じですかね。まあ僕はねこれどうしようかなっていうところはあるんだけど、とりあえずしおりちゃんのね追加戦士のおもちゃ関係に関しては全部購入する予定です。魔女化マイクにもしジュエルがついてるようだったら、これも買わなきゃいけないかなっていうところですかね。ちょっとねそこまでは確認できなかったです。あとはシンカリオン、ドライブヘッド、ベイブレード、プラレール、トミカ、ダイヤクロン、トランスフォーマーとかね、いろいろあったんですけども、ここら辺は僕あまり詳しくないので、まあ、特にダイヤクロン、トランスフォーマーとかね、トイハッピーさんとかオタファさんの動画を見た方がきっとわかると思うので、ちょっとね、省略したいと思います。次はマルカさんの超絶合体駄菓子うまい棒ロボです。これすごいですよね。うまい棒が変形してロボットになって、しかもね、2つくっついて大きなね、ロボットになるっていうね。で、これ展示してあったらしいんですけども、僕ね、見落としちゃって見てないんですよ。失
敗しました。で、まあ、チーズ味と明太味が一応発売予定で1個800円だそうです。これはね面白そうですよね。で、名前が駄菓子っていうことで駄菓子にかけてるので、まあ、うまい棒以外の何かね、もしかしたら発売されるのかもしれないですね。次はリーメントさんです。リーメントさんといえばねプチサンプルシリーズなんですけども、今回もねすごいいろんなものが並んでいて楽しかったです。中でもねやっぱりお祭りの縁日のやつが良くて、これはねいっぱい並べてね縁日会場とか作ったら楽しくなりそうですよね。まあ、フィギュアとねこう並べたりとかしていろんなシチュエーション遊びできるのがやっぱり醍醐味だと思います。次はマイルストンさんです。ビーストボックスっていうキューブからね変形してこういった動物や恐竜になるおもちゃなんですけども、おもちゃが好きな人の間では1年ぐらい前からかな話題になっていて、結構ね輸入されたりとか、あとアマゾンとかでもね今購入できるんですよね。で、まあこれがね日本で正式に展開していくのかな、なんかそういった感じになっていて、でびっくりしたのはこちらでございます。エイリアンが今回ね展示してあったんですけども、これね何がすごいかっていうと、このねエイリアン本体だけじゃなくて、まあ、卵とかハッチっていうかな、あとフェイスハガーとかの全部がねこう入っていて、でしかもちゃんとねキューブ状になるっていう、これすごいですよ。でそしてまだ展示はされてなかったんですけども、ゲッターロボも予定されているということで、これはねロボット好きの人にはたまらないですよね。しかも変形玩具でね、このキューブ状からこれになるっていう、だからこれはね発売されたら売れそうな予感がしております。最後はラジコンなんですけども、これがすごかったですね。中国のメーカーさんのものでスマホで操作します。でカメラが搭載されていて、そのカメラから見える景色がスマホに表示され、で複数台いればね戦い合うこともできて、まあ、銃で撃って敵に弾を当てるみたいなね。でダメージを受けるとそのコントロールしているスマホの方にダメージ表示があって、で、まあ、やられるとねその、まあ、本体の砲台が下に下がったりとか、あと、まあ、ダメージ受けてるときは足の部分の、ね、LED ランプが光るみたいな、そういったギミックがありましたね。あとは、まあ、前面の部分に液晶パネルみたいなものがついていて、そこにいろんなものを表示することができるみたいで、まあ、話ではね笑ったりとか泣いたりとかそういった表情を出したりとかっていうことなんですけども、多分ねもっと他にもいろいろ表示できると思います。とにかくね近未来な感じで、これはすごい面白そうでしたね。カメラ、oh, this is emotion. Smell, a cry, something else.はい、東京おもちゃショー2018で僕が見てきたおもちゃを簡単に紹介していったんですけども、いかがだったでしょうか。会場にはね面白いおもちゃがたくさんあって本当に楽しかったです。あと毎年トイハッピーさんと一緒に行っているんですけども、今年は会場でトイズガオーさん、ヒーローごっこさんとも合流できて、まあ、いろんな話をしてねすごくそういった面でも楽しかったです。トイズガオーさんからねカードもいただきました、ありがとうございます。はい、今日の動画いかがだったでしょうか。もし面白いなと思いましたらチャンネル登録や高評価よろしくお願いします。それではまた次の動画でバイバイ。